こんにちは、こげてっちゃんです。今日のこげてっちゃんがおすすめしますはこちら、コーケンさんのナットグリップソケット RS3450MH スラッシュ6という商品になります。ナットグリップソケットセット、こちらも通常でありますけれども、こちらねちょっと違うんでですね、今日はこちらの工具のですね魅力をポイント2つにまとめてご紹介します。まず1つ目ですね、ナットグリップということでですね、まあソケットがですねボルトナットを保持してくれるということなんですね。どんな感じで保持するかちょっとご紹介しますね。はい、ソケットのですね内側にこれボール見えますでしょうかね、ボール、はい、ボールがですね両側についてまして、それを外側からこのリングでですね、はい、スプリングになってまして、これがですねボールをギュッと内側にね押さえつけてるわけです。ですから内側にボルトナットが入るとこのボールがギュッとね、干渉して保持してくれるという感じなんですね。はい、13ミリのここにね、ボルトがあります。はい、こんな感じでね、絶妙な硬さね、ソケットね振っても落ちないぐらいしっかり、ついて、まあ、取るときは簡単に取れるということなんですね。で、まあ、このようにですねボルトを保持する工具というと、まあ、一番最初に思いつくのはマグネットかと思うんですけれども、ボルトナット鉄ばかりじゃないですよね。アルミやステンレス、チタン、樹脂、いろいろとありますけれども、このようにボールで押さえるタイプでしたら相手の素材を選ばずにしっかり保持してくれるということなんですね。ただしですねこれナットグリップという名前があるようにですね、まあナットね、はい、ナットはまあ、ね、このように保持してくれるわけですけれども、ボルトはですねいろんな形状があるんですよ。ここの頭、薄かったりフランジだったりね、ここがテーパーになってたりとかいろいろとあるんで、このボールがここの面にちょうど来ない場合もあってですね、その場合はね残念ながらちょっと保持できない時がありますんで、ボルトの時はねちょっとご注意いただきたいですね。まあ保持したいボルトをお店に持ってきていただいてですね、このようにつくかなっていうふうにお試しすることはできますので、その時はスタッフにお気軽にお申し付けくださいね。はい、ちょっとそんな注意点もありますけれども、まあボルトナットをですね絶妙な硬さでしっかり保持してくれるということです。はい、いかがでしたでしょうか。ボルトナット、相手の素材を選ばずに保持してくれるというのがですね、とても魅力的な工具だと思います。そしてポイント2つ目、これがですね最大のポイントになります。はい、ここが六角になっているの分かるでしょうか。こちらが通常のナットグリップソケットね。はい、高さとかはね一緒なんですけど、ここがですね六角になってるんですね。まあ高さがね取れない場所でソケットを使いたい、でもラチェットをつけると高さが出てしまう、ソケットに直にスパナとかレンチをかけたいなというふうにね、思った方もいらっしゃるかと思いますが、これはそれが可能になったわけです。ここの六角はすべて17ミリになりますね。ですから17ミリのこのようなレンチね、超ロングとかに使ってね、このオフセットを作ってこの高さで使えるというのはね、とても魅力なんですが、はい、これね残念ながらねこれロック機構がないんですね。ロック機構がない、まあ、ですからもうポロンと落っこちてしまう可能性がありますんで、まあ、これを防ぐ方法としてですね、僕の方から一つアイデアをご提案させていただきたいと思います。ちょっと実際にやってみますね。はい、それはですねシールテープですね。シールテープ、このシールテープをですね巻くんですね。よいしょ、シールテープをこのように1周2周、よいしょ、はい、2周巻きます。そしてつけますと、ほら落っこちませんね、落っこちません、よいしょ、まあまあしっかりねロックしてくれますね。こんな感じでですね
ロックしてくれますんで、ね、メガネとか電池につけて使いたい場合ですね、このようにちょっとシールテープをね2周ぐらい、巻いていただくとロックしますんで、ね、こんな使い方をしていただければなというふうに思います。はい、いかがでしたでしょうか。ここがね六角になっているの気づかなかった人も多いんじゃないでしょうかね。意外とこれ知られていない工具だったんで、今日改めてね紹介させていただきました。ちょっと便利ですよね。ここが六角になっているソケット自体もちょっと珍しいと思いますんでね、8分の3のラチェットでも使えますし、17ミリのねメガネスパナーギアレンチなどでね使うこともできます。レンチで使う場合はシールテープをねちょっと2周ぐらい巻くとしっかりロックしてくれますんで、よかったらお試しください。こちらの商品はですね、セットが基本になります。まあバラ売りもございますけれども、その時は取り寄せ対応になる場合がありますのでね、お気軽にスタッフにお申し付けください。ということで、今日の工具屋てっちゃんがおすすめしますは、高健さんのナットグリップソケットセット六角タイプね、RS3450MH/6 でした。